中華フィギュアを買ってみました。青鬼小娘って商品みたいです。なんかのキャラクターなのかな、知らんけど。アマゾンで美少女プラモデルで検索しているとたまにリストにフィギュアが紛れ込んでいて、2000円と安かったので買ってみました。中華の商品は箱がボコボコに潰れてて中身まで破損してるって話をよく聞くので、期待はしてなかったんだけど、思ったよりマシなのかな。まあオレンジのセロテのぐるぐる巻きで一部パッケージにも貼り付いてたんだけど、あら。このフィギュアは6分の1のスケールです。別商品になるけど4分の1のフィギュアも同時購入してます。2個でも円4000ほどだったんでねん。最近これだっていう美少女プラモデルが販売されなくて、作りたいものがないんだよね。直近だとコトブキ屋さんのアルカナディアシリーズのエレーナが販売されたけど、フェチズムがきつすぎて全く触手が動きません。ダミアの企画もあるみたいだけど、これも買わんだろうな。アルカナディアシリーズはエルメダとソフィエラ町かな、今月末の女神デバイスバスタードオールナイトもリデコなので多分買わないと思う。 30MS のツキルナはビリネル、ララネルのリデコだし、うつくさ言ってる間に箱から出し終わりました。 H でいいですね。わら、塗装は中華品にしてはかなり良質です。でもパーキングラインのバリがひどい。なんかもったいない仕上げだな。フィギュアって箱から出して飾って終わりだから、あんまり購入したくないんだよね。でも中華製とかの雑な作りのものだと、自分で綺麗に仕上げるって楽しみが少しあります。わら。ここハマってねえし。右太ももが引けてるじゃん。ブラを外すと B 地区が見えてしまうので、ちょっと隠しますね。この後さらなる深淵の奥に行くことに。なんじゃこりゃ！ひでえ、整形不良とかのレベルじゃねえ。整形後の冷却前に鋭いもので疲れてへこんでる。なぜか内側にまでは影響されてない。約2週間の大陸からの船旅を経ての到着なので、返品もめんどくせえ。修正の練習してみるか、できるかわからんけど。首パーツは ABS っぽいんだけど、ダボの角度が合ってなくて、前側が浮いてるし奥まで入んね。
それに塗装もされてね。ちょっとぶった切る。だいぶマシになったかな。再塗装と修復のため分解します。5分ほど湯煎します。接着剤もあんまりついてなくて超簡単に分解できました。この辺が引けてるのがわかるかな？修復できるんだろうか。 TVC だからパテも入れれないし、どうしたもんか。それに肌色は成型色を生かしたんだよね。無塗装の頭部内部パーツ、首は見えるので、これは塗装しないと。左太ももの ABS の軸部分、頭部内部パーツもこの色で作ってくれよう。左乳のへこみを修正してみます。裏から押し出せばいいんじゃね。ってことで内部をくり抜きます。まだまだ削らないと。湯煎して柔らかくしてからついてみます。ダメだ、これが限界。これ以上は白化して穴が開きそう。完全に冷えたら元に戻りそうなので、急いで UV レジンを充填して硬化させました。TVC を溶かせる溶剤も入手可能ではあるんですが、2000円のフィギュアの修正2000、2000円は出線。あら。ちょっとだけマシになった程度。
太ももの引けは手に負えなさそうなので、そのままにしておきます。ラッカーシンナーでタトゥーと血色を消しておきます。パーティングラインを消すときにタトゥーも削れちゃうだろうし、ラッカーシンナーで TVC の表面がうっすら溶けるので、この変化も仕上げに利用します。120番の紙ヤスリでパーティングラインを消します。このような異物混入は削るとさらにひどくなるので、手をつけない方がいいです。次は320番でヤスります。600番で削り、さらに目立たなくしていきます。トノコや汚れを落とすために一旦超音波洗浄機に。水分をよく乾かしてからラッカーシンナーで表面をうっすら溶かし磨き込んでいきます。どうですか？パーキングラインが完全に消えました。すべてのパーツの処理が終わり、水洗いしてきました。よく乾かした後、ホットボンドで持ち手の接着。ホワイトを塗っていきます。PVC などの軟質素材用に V カラーっていう塗料があるみたいですが、わざわざ専用塗料まで用意したくないんで、模型用のラッカー塗料を使います。それに今まで PVC 製である美少女プラモデルのハンドパーツを塗装してきましたが、剥げたことは一度もありません。パールを塗っていきます。今回は4回ほど重ね塗りをし、重厚パール仕上げにします。
クリアーブルーとクリアーレッドを混ぜ、クリアーパープルを作ります。さらに薄め液で4倍くらいに薄めてあります。ブラの縁と紐の結び目をグラデーション塗装。髪の毛はパープルを下地にグラデーションしていきます。シャドウ部分にクリアーディープブルーを塗装。この後様子を見ながらクリアーブルーとクリアーレッドでグラデーション塗装していきます。下着とパーカーを光沢クリアーで砂拭きし、髪の毛や肌はつや消しクリアーを塗り重ねました。